。紹介をしていただきました直井パパでございます。どうぞよろしくお願いいたします。では1曲目聴いてください。ありがとうございます。大きな大きな手拍子、本当にありがとうございました。改めまして直井パパでございます。この栄えある第1回富士山なんだっけ、フォルクローレ音楽祭フォルクローレ音楽祭、お招きというか参加のお声をかけていただきまして本当にありがとうございました。実は昨年もね0回の時に、参加というかお客さんで見させてもらって、ちょうどあの辺にいたかな、すごく楽しくてね、こりゃいいやとかって思っていました。その時に0回で参加した、小林富江さんをね直井パパのメンバーとして迎えて、この第1回のステージを何としても踏みたい、1年間頑張って練習を続けてきました。大先輩を迎えています。ですが直井パパ容赦しません。あれやってよ、これやってよ、それできないのダメ、次のレッスンまで仕上げてきて、そんな風にビシビシやってきました。富江ちゃん、でも次の曲はねギターじゃねえなギターじゃねえんだな、散歩にゃなんだな笛の曲をね1回だけやります。こ
このステージに参加することができたこと、そして北から南まで、いろんなとこから集まってる演奏家の方、愛好者の方お会いできましたこと、本当に嬉しく思っています。今日の出会いに感謝と喜びを込めてお送りいたします。出会いエンクエントロ。ありがとうございます。出会いお聞きいただきました。ちょっとお待ちください。次の曲はですね「意味自体」という曲を演奏させていただこうと思います。去年もこちらに来ました。それからその前は15周年でした。ミルカさんの、はい、ミルカさんのミルカさんのライブを見させていただいて、とっても楽しくて、絶対一回どっかで共演したいなってずっと思ってたんですね。その夢が今日叶ったような形になります。で、共演するからにはミルカさん、やっぱりカルカスのミルカなんで、やっぱ
ぱりカルカスの曲を1曲は持ってこなきゃいけないかなと思いまして、去年から仕込みましてリミしたい、それまで僕はあんまり声はでかいんですけど歌は上手じゃないんであんまり歌うなって言われて歌わなかったんですけどこの間ちゃんちゃんこを着る年になりまして、もうそろそろねだんだん終わりが見えた。喋ってる暇がない、はい、終わりがないから早歌えるうちに歌ったこうと思いまして、この歌を僕が歌います。意味したいです。行きましょう。よし。お願いします。忘れた。はい、
ございません。では最後の曲カリニートで皆様とお別れしたいと思います。僕的には今日これで満足しております。最後ね、もう一曲言いました。直井パパっていうグループの名前の説明だけさせていただきます。直井、今 Y の一文字です。なおとパパっていう意味になります。なおは見えますかね。一応あれで立ってるつもりなんですけど、本人はリーダーです。なおです。なおと、女性がね一人増えちゃったんであれだったんですが、前までは男状態だと思うんですが、なおとパパって言ってたんですけどね。もうだんだんね、男とか女とか今関係なくなってきますからね。いや、そういうことでそういうことじゃなくて、なおと、おっちゃんたちということで覚えていただければと思います。まだかいダメなんで俺もまた外します。もう一回やりましょう。すかってしまった。はい。ネタだね。はい。バモス。来月8月は栃木県塩原温泉
ありがとうございました。楽しい演奏でした。ありがとうございます。じゃあ楽しんでいただけてますか？楽しかったですね。じゃあなんかこう見る方ね、インディザインやっても見てやっていたくなったって言ってくれて、アシスタント見ながらでそうになりました。ありがとうございます。それでは次は